ベストフレンド今夜10時放送。それって日テレ。すいません。お姉ちゃん早く。分かってる。もういつも遅れるんだからお姉ちゃんが。何言ってんのよ。あんたが長電話してたからいけないんでしょ。何よそれ。私だっていろいろ忙しいんだからね。何よ。あんた何すんのよ。行きますよ。すいません。はい、シャッター押していただけますか？行きますよ。はい、チーズ。遅れちゃうよ。大丈夫？あ、ごめん。そうでしたか。いや、ここがね、うちの事務所なんですよ。狭くてね。さあ、どうぞどうぞ。東京の日光物産の塩見さんです。山本の代わりに今度こちらの担当になりました塩見康平です。焼津には昔住んでいたことがありまして、毎週の出張が楽しみです。どうぞよろしくお願いします。私のことなんか覚えてるわけないか。ごめんなさい。ずっと好きでした。私を受け止めてください。だよ。お前なんでそうやっていつも遅れてくるんだよ。今日大事な話があるって言っただろ。大変だったのよ。もう出かけに課長に雑用つけられちゃってさ、それタクシー乗ったら今日初めて運転手になった人で、道迷っちゃってもう最低。ロンドンに転勤が決まった。
一緒に来てくれ。ひょっとして今のプロポーズ？大丈夫？これが私たちの不幸な出会いだった。一冊の手帳を取り違えた時から私たちの大失恋は始まっていた。